デビュー20周年を前に、初の47都道府県を巡る全国ツアーを展開中の山内圭介。オリジナル曲だけでなく、ツアーで訪れた場所のご当地ソングや、その土地に根付いた民謡なども披露して、ファンを喜ばせている。自身のオリジナル曲に加え、美空ひばりや北島三郎らの昭和の名曲もカバーし、訪れる地が増すごとにレパートリーも増えているが、今でこそ艶やかな歌声を響かせる山内も、デビュー当初はかなり苦労したというエピソードを披露した。母も大ファンである美空ひばりへの憧れから演歌歌手を目指したという山内は、16歳でスカウトされた時はあまりにも好きすぎて完全に影響を受けた歌い方になってしまっていたため、師匠の水森秀夫先生に、今はひばりの歌を聴くな、お前の歌からひばりを取らないと個性が出ないと言われましたね。そこから山内圭介というのはこういう歌い手なんだっていう自分の歌を作っていくのは大変でした。ただデビューから19年、ようやくそれができるようになったかなと思います、という、自分の歌にしてお客様に届けることを意識してきた結果、今ではカバー曲を歌うときは、他の方の歌を歌うときは山内圭介の歌になっているなと思っていただけるまで練習を積まなければいけないと思っています。お客様のことをしっかり意識するのとしないのとでは全く違う歌になりますから、聴いてくださる方一人一人が私のために歌ってくれている、俺のために歌ってくれていると思っていただけるような心遣いを、隅々までできるような、そんな歌になるよう心がけています。お客様にあなたの喉を通したらどんな歌も全部素敵に聞こえるわって言っていただけたら最高の賛辞ですよね、と心境の変化を明かした。また各都道府県で披露するご当地ソングやご当地トークについても、以前のコンサートで黙って座ってらっしゃるお客様がいて楽しんでくださっているのかどうか気になったので、その地方の民謡を一節口ずさんでみたんです。その途端すぐに合いの手を入れてくださって、音楽には体が自然に動く魔法があるんだなって、まさに歌の力だなって思いました。それ以来ご当地の歌だけでなく、その時期に合う季節の歌や話題の歌も歌唱させていただいています。例えば仙台では青葉城恋歌を、蒲田では蒲田行進曲を、また今回初めて訪れた佐賀では花輪さんの佐賀県、長崎では佐田正史さんの精霊流し、宮崎や鹿児島ではその土地の民謡なのです。訪れる地が増すごとに自分のレパートリーも増えているし、コンサートツアーの醍醐味だなと感じています、という。年内かけて全67会場で75公演を開き、総集客数は約13万人が見込まれているが、今後の夢として日本武道館、さらには東京ドームでのコンサートを掲げた。一歩ずつ自分の歌の完成度を高めて、ひばりさんのような歌手になることを目指していきたいと思っています、と話した山内。7月3日発売の新カップリング CD 唇スカーレット紫版代々版は、発売週の売り上げが自身過去最高と好調なスタートを切っている。このまま活躍を続けて令和の時代を代表する演歌歌手になってほしいですね。今回は以上です。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録やコメントをよろしくお願いいたします。